次のメインミッションがジョサイア・ヒルを見つけるということなので、ジョサイア・ヒルはスマグラゴーグスの南東部、ここですね、そこに行きましょうということですね。はい、そこに行くにはまあ車で、このセンティネルの兵士が乗ってきた車で移動するのもありますし、先ほど私がね乗ってきたであろう、運転席にいたまま亡くなっておりますが、乗ってきたであろうヘリコプターで行くこともできますけど、もしかして私先ほど死んだのでヘリコプターがない可能性がありますね。ないんじゃないか。ないですね。うん。はい。戦死したので、アイテムも全部チャラになりました。なので、ヘリコプターありません。ノーマルレベルになってたらね、あそこまで、ね、戦死することないですからね。ちょっとエクストリームレベルになっていってるので、ちょっと難しいと思います。このアサルトライフルは、え、25760の命中が落ちて、反動が長いか、命中落ちるも嫌ですね。じゃあこの車で行きましょう。バギーちゃん、バギーじゃないか、で、この道まっすぐ行って、まっすぐ行って左折れて、これですね、まっすぐ来て左折れですね、左折れて、さらにまた左折れていきましょうと。線路が見えると手前ですね。で、見つかります。見つかっても無視しましょう。ここが副材料工場ですね。複合材工場か。え、ドバイできとったらやばいなと思ったんやけど、気づかれとるな。やべ、ちょっとやり過ごさないか。ちょっとやり過ごせ。いやいや、追っては来てないですね。1キロか。同じ車線に敵の車が行っておりましたので、やり過ごう、やばいな、ちょっとこっち行こうよ、ちょっとやり過ごしますね。兵士がおるな。で、スキルポイントを2個得られましたので、どうしよう、どれか2個選んでおきましょうね。ナイトビジョンゴーグル、二液ラバ、二液ラバは、装備すると最大弾薬量 40% 増加、弾薬回収 10% 増加で、ナイトビジョンゴーグル、パラシュートで経験値増加ボーナスということなので、2キロはね、そんなに私はあんまり重要視しないので、弾はね現地にいっぱい落ちてますので、ナイトビジョンゴーグルですね。で、経験値も、経験値ボーナス来て早くレベルアップしますけど、30レベル以上になったら止まるんで、経験値がね。これあんまり取らないで、パラシュート、あんまり使うときないけど、入れときましょう。
で、同じこの4つのうち2つを解放したので、すぐ隣のスキルが解放されていきました。まあ、結構ね、この偵察のこのドローンに関しては、結構いいのでね、ちょっと取っていこうかなと。こっちステルスも、サバイバルもいいですね。特にこの傾斜落ちるときにクライミング速度が上がるのもいいですね。クライベッシュでは B でナイトビジョンゴーグル。こうやってね、ナイトビジョンゴーグルが使用できますということですね。道を通るといかんね。道を通ると見つけられるので、オフロードで行きましょうか。私ゲーム環境がブルーライトカットにしてますので、ちょっと画面がねオレンジ色なんですよね。ちょっと見にくいところも。おお、大丈夫おすまん、大丈夫やった。びっくりしたこのところに民間人がおるとはね、アウトキャストさんですね、はい、ちょっと話しましょ う, どうも。で、情報源持ってるので、この3つのうちのねどれか自分が知りたい情報を得ることができます。全部ができないので、全部3つとも情報を得ようってなんていうその強欲なことではできませんので、野営地、この場合は、武器ですね。で、あとビバークの位置、そして、港ということなので、ビバーク本当は、解放したいんですけども、ロケーションも大事だと思います。ロケーションの方が大事ですね。ここを探すのを手伝ってほしいわ。あなたが興味を持ちそうな場所を知ってる。ありがとう、気をつけてね。これはどういう、失われた文明の名残と、ちょっと面白そうなので、まあそうですね。でも他のいろいろなイベントによったらね、さっきの失われた文明の遺産というか遺跡っていうのが重要なポイントになってくるのかなと思います。多分サイドミッションのタスクなんでしょうね。バイクの方が良かったって感じよね。こう見たら。で、周辺のミッションがあるときは、こういった感じでね、情報が出てきますので、それをやるかどうかっていうのは、あなたご自身で楽しんでくださいということですね。どれかね、打ち出の小槌。これですね。このサイドミッションもやっていきたいなと思うときは、それでいきましょうということです。あっちか。715m。やべ。いけか。戦闘態勢に入ってしまいましたね。まあ、姿を消したということなので、敵は我々の位置を分からなくなりました。一旦姿を消した状態になるとね、
割と逃げやすくなるので。誰もおらん。BGM あれ BGM100 になってるな。うん、うん、これぐらいですね。特になさそうでしたね。100m なんで、もう歩いていきましょう。あれ、これさっきのとこじゃないね。さっきのところですね。小屋の中に入るか。はい、じゃあ入っていきましょうかね、小屋の中に。ねえ、レッドクイーン。ホワイトラビット、ノマドか。ジョサイア。やれやれ、あんたが生きてて何よりだわ。そっちの班は他に？数人、総崩れだけど。ったく、この任務は失敗だな。ジョサイア、ウォーカーがいた。これは奴の仕業よ。なんだって？ウォーカー中佐よ。コールウォーカーがここに？俺たちの敵？そんなバカな。事実よ。信じられん。俺が誰よりも尊敬してる男だぞ。あの男を？あんたの考えは？輸送艦を沈めたのはウォーカーか、あるいは共謀者の誰かだろうな。見てくれ。で、アメリカの軍艦、ワスプですね、を沈没させたのは誰か。ジョサイア・ヒルがデッドポースの湿地の隠れ家で入手。今、ジョサイア・ヒルっていうのが同じね、今さっきの人ですね。で、ジェイス・スケールのデジタル日記の一部。今日、私の魂に突き刺さったこの苦悩を説明するのは難しい。アメリカ海軍の輸送艦 C に積まれていた謎の罪に。その真相を知ったことで私の心には永遠の傷が残り、だからこそあんなことを してしまった。あの船の航行を何としてでも阻止する必要があったのだ。これは数百万人の命を救うためのほんのわずかの犠牲だったと。まあよく権力者が言うような理屈ですね。
そのことを分かっているのになぜ心がこんなに痛むのだろう。ドローンレギオンは輸送艦 C を沈めたと。アウロワの外の世界に危機が広がるのを防ぐためにやったと。あれは正しい決断だった。だがこの心の葛藤は何だと。結論、アウロワの外に危険が広がるのを防ぐためにスケルは船を破壊した。何か乗ってたんかもしれませんね。ドローン襲撃時のフォックスの反応。アウロワを出港した難民船をドローンが襲撃した後にフリーポートの桟橋でモーリス・フォックスと交わした会話。何事？今のは新しい警備プログラムだと思う。あ、なんてこった。おそらく、さっきのが動いてる限り島に入ることもできることもできないのだ。結論、アウロワは強力なセキュリティプロトコルで守られているそうです。ジェイス・スケルが沈めたのね。ああ。ここで起きたことは何もかもスケルのせいだ。私はスケルを追う。スケルテックの社員と会ったの。事情を聞くわ。こっちは生存者を探す。デルタ地点で合流しよう。分かったわ。ジョサイア・ヒルと話しました。ジェイス・スケルに関する情報を集めます。シュルツと話す。シュルツ、シュルツがどこにいるんだということなので、地図をこうワイドにしましてですね、ここですね、先ほどエレホンの中のマッツ・シュルツですね。このあれ、ここにシュルツって出んかったっけ。あ、これですね。ホームステッターのリーダーのシュルツに会いましょうと言うんですけど、こっから帰るには、ここに帰らないといけないので、ファストトラベル禁止の縛りをやってますから、車かバイクで行かないか、ヘリがあったら一発でいいんですけど、バイク取って、あ、これ飛行船基地ですね。我々のヘリが墜落したとこですね。まあ適当に行きましょうか。あ、車があるんか。車があるならまあなんとか。ちょっと暗いな。ライトマシンガンはいりませんね。と、夜のうちに移動するのは、まあ、敵に見つかりにくいという利点もあるんですけど、私のゲーム環境がなかなか暗いとゲームしづらいというのもありますし、あと皆さんもね、やっぱり、このシューレーナーデザインセンスを誇るこのゲームの風景も楽しんでいただきたいなと思いますので、移動は昼にしましょう。でね、ここで移動時間もね、いろいろ変えれますので、4時間単位かな、4時間単位で違います。 1,2,3,4,5,6,4,6,24 ですからね。で今は9時13分ですね。で、戦術クラフト。アイテムは別に持ってますから。武器変更。で、設計図を持っていれば、違う武器にここで変更できるんですけど、設計図何一つ持ってないので、この手持ちの武器しかありません。はい、じゃあビーバーグ片付けて、朝のうちにね、行きましょう。もう朝5時に起きます。はい。5時？ 5 時ですかってね。ここ5時？そうだよ、明日ゴルフがあるんだ。5時？
さあ車で行きましょう。目的地はあそこですね。3.3km です。そこまで自分の徒歩で行かなければなりません。ほんま遠いね。マジどういったらいいんだ。ここ正面に、道路がありますので、道路あここ切れとる切れとる。右行って、いやここ行きましょうね。ピン止めができますんで、道言うてもこれ歩道じゃないですかね。敵兵がおるんやけど、ここを行って左か。情報源がありますね。ちょっと銃器で敵を排除する、あと3人クリアすれば OK か。ちょっと待って、なんかアズライルが、これ見つかると敵の精鋭部隊であるウルブズというものが襲ってくるので、絶対にこの飛行機には見つからないようにしましょう。アズライルドローンを回避しないと位置が特定されて、追跡部隊、敵の特殊部隊が現れてきますので、絶対この飛行機にはね見つからないでくださいね。この飛行機ね、一応スナイパーライフルがあったらこの飛行機撃ち落とせるんですけど、それよりもまあこう伏せですね。伏せて捕服擬態ですね。伏せるだけじゃ見つかるので、ちゃんと捕服擬態ができる地面を選んでくださいね。じゃないと即死しますよね。武器はアサルトライフル74、おっ、K74 が来ましたか。結構私好きな武器なんですけど、クラス最高の射程距離があり精度も高いがダメージは落ちる。構いません。射程距離が長いので、このね上質な中距離サイトを装填しておきましょう。ドローンがおったんか。何なんすかこの土地は。別にドローンがおる土地じゃないもんね。何なんでやろう。調査、武器の位置か。アサルトライフルかな。スナイパーライフルがあれば、結構戦えるんですけど、ちょっと待って、ウルブズもおるんか。
行きたいけど行けない状態になっておりますね。で、情報グレーニング。で、これはヘリコプターですね。ヘリコプターも見つかると、ヘリコプターからね攻撃されますので、必ず伏せてかわすようにしてください。ヘリコプターも スナイパーライフルで撃ち落とすことができますので、勇敢な方はヘリコプターも撃ち落としてください。アイテムもね、うまくいけば手に入りやすくなりますの で、ここが合流地点か。で、合流地点の左やったな。線路を越えました。ここ左でいいんですかね。左で行って、分岐点もまっすぐ行って、あ、懐かしいところに出てくるんですね。ここが最初に閉じたとこなので、ここ行って、古い遺跡か。懐かしいですね。古い遺跡、ここで止まって、古い遺跡からまた北に行きましょうと。懐かしいですね。死にされても全速でぶっ飛ばせばなかなか敵兵は振り切れますのでね。あー、めんどいな。ああいうのがいるとちょっとめんどくさいことになるな。ちょっと待って、情報源がある。ちょっとバックして、いや、敵がおったか。そう甘くはないか。そう甘くはないですね。そう甘くはないですね。おあ、こんにちは。って、うわあ、やばい。やばいっす、まあ、情報統制でね、エイデンっていう方がね、ニュースキャスターで言ってますけども、まあ、センティネル兵を応援してくださいなんてね、言うと言いますけど、なかなか軍事統制のね、するところはこういうもんでしょうね。なんか嫌な予感するな。ちょっと逃げましょう。え、川が。登れない。南？え、北に行きたい。あ、違うか。南でいいよね。方角ね。確かにここが、一番初回の動画で撮ったとこですね。確か車が1台乗り捨ててあったと思うんですけど、急に晴れました。いかん。
ヘリコプター急に来るからね。あれ？車乗り、この辺り車乗り捨ててなかったっけ？ここよね。バイクがあるな。あれ、あの辺り車乗り捨ててなかったっけ？ああ、多分ね、乗り物のリスポーンもね、多分こう戦死したとか、ゲームを再起動したらね、多分変わるのよね。周辺のミッション問題パーツ。さっきのか。ここやな。問題パーツ、武器標準、マークスマンライフルのパーツで、トラックを見つけて目的の車両の情報は機密文書に記されて、センティネルがドローンの部品を工場へ輸送している。テセンティネルの計画を妨げるため、積み荷を破壊しろという勢力サポートですね。勢力サポートっていうのはこの、まあ、デイリーみたいなもんですね。まあ、戦えそうならやっていきますけど、そんなに美味しいアイテムは、まあ、スキルクレジットとかなんでね、別にそんなに魅力的なミッションではないので。結構スタミナ切れるの早いな。スキルも取っていったらあまりこうスタミナも切れないような能力がね得られますので、早くこうスキルポイントを欲しいですね。経験値はあまり必要ではないんですけど、すぐ疲れるな。まあ女性なのでね、ちょっと体力的な面はあるかもしれませんけど、いやいや特殊部隊ですからね、そんなことはありませんよ。では行きましょうか。意外とまあこのファストトラベルやらなくても、まあ車を運転していったりとかねすると、まあ現地のこのアウルワの風景も楽しめますし、意外と早く着いたりするので、まファストトラベルしなくてもいいかなと私個人的には思いますけどね。兵士がいないね。こう1回目の時兵士いましたけどね、兵士もいなくなっている。免許持ってるのかどうか。はい、帰ってきました。スイートホーム、スイートスイートホームですね。愛しの我が家。ちょっとちゃんとねバック駐車しましょう。へえ、なかなか大変な。おアルマジロ？いや大丈夫大丈夫。あの狙わんから今さっきの何や。ちょっとアルマジロ君、今さっきのこっち向いたあの可愛い表情何？あー可愛い。アルマジロ君、あハンドガンにしよう。ハンドガンやったらこの表情ないんで。アルマジロ君
アルマジロ君、アルカジロ君、待って、こっち向いて、あーかわいいということなので動物の肉もね、レーションで使えるんですけど、あんまり取っても効果が、序盤はそんなに10分ぐらいしか持続しないので、まあそうでも言ってもね、まあ、動物殺すのはちょっとかわいそうなのでやめます。こんな結末を考えたことは？はい、こんにちは。ここで面倒は起こさない、それがルール。はい、もちろんもちろん。無事帰ってきましたというか、まあ、3回ぐらい戦死しましたけど多分序盤のミッションはね、いきなりガーッと襲ってくるのが一番難しいと思います。あとはね、それぞれの、まあ、基地を潜入したりするんですけど、まあ、ステルスが基本できますので、ステルスゲーでねやっていけば、まあ、うまくいけるんじゃないかなと思います。農民から自由の投資か、そういう人生ってどうだ。シュルツ、あ、こっちか。ね、溶接しよう。ドローンだって。もうすんげ。気持ちは分かるわ。まあ、立って溶接、しゃがんで溶接ですね。確かに溶接って横向き溶接が難しかったんでしたっけ。まず浜辺の連中は戻った？生存者のことか。あの船には赤ん坊の頃から知っているやつもいた。歩き始める瞬間だって見た。手は尽くした。尽くしただと？軍艦はどうなったんだ？海兵隊は？あったのは海岸に流れ着いた死体と放置された歩兵、それだけだろうが。まずこの歩兵にみんな助けられたんだ。あ、娘もね。無視できないよ。わかってる。だがまだ足りない。この状況ではな。諦めないで。ヒル総長と合流できた。これからジェイススケルを追う。奴を抑えればドローンを奪えるはずよ。待ってくれ。これがジェイスの仕業だって？違うよ。彼は親友だ。いい奴だよ。島を乗っ取ったのはセンティネルだ。来てくれ。証拠を見せる。今すぐやるべきことがある。こっちには長期戦の備えがない。頼んでいいか？分かった。でもまずスケルからよ。どうか10倍にして返してやらないと。でメインミッションのジェイススケールに関する情報を集めるということですね。ちょっと勢力のなんかサブミッションも新たに入ったので。ノマド、元気だったか？快適な家が恋しいけど悪くはないわ。快適すぎる家も考えものだな。ところで少し個人的な悩みがあるんだ。あんたの力を借りたい。ええ、何をする？ハワード港で古いドッグタグがいくつか見つかったらしくてな。見つけたやつは森の中の白骨化した遺体が持ってたって言うんだ。そばには吹き飛ばされた古いトラックがあった。さすがに遺体はそのままにしたらしいが、俺はそれが冷戦時代の俺の仲間のカルじゃないかと思ってる。カルはいい兵士で、それ以上にいい友人だった。命だって何度も助けられた。
しばらく連絡も取っていなかったんだが、一体何があったのかを知りたい。わかった。お互い多くの仲間を失ったものね。確認してみるわ。グローブ水系のすぐ北を探してみてくれ。難しくはないはずだ。シンキングカントリー地方のゴードンデイチの近くだ。了解。私ならスケルテックが来た時に島を去ってる。最初のうちは悪くなかった。そのうち殺人ドローンを作り始めて島を統制下に置いたのね。ああそうだ。ほんとテクノロジーってやつにはうんざりね。だな。ここで何が？何もかもさ、あのスケルテックのユートピア計画、連中がおもちゃと一緒に現れる前、ここは楽園だったんだ。本当？土をほじくり作物を心配して暮らすのが？台風への備えもない、それが楽園？俺たちの島だった。そこが重要だ。だが連中はここに悪魔を連れてきた。よそ者はいつでもそうね。ここに来た連中は余計にだ。だが連中の問題だ。俺たちはここで台風をやり過ごす。仲間以外は関係なしね。今でも手一杯だからな。フォックスとハーモニーの様子はどう？よくここまでたどり着けたもんだ。あの男は自分の面倒さえ見られない。彼は島を出ようと命を懸けた。しかも子供を抱えてな。面倒に巻き込まれたら自分の身さえ守れないぞ。誰にも限界はあるわ。ああその通りだ。俺もあの二人のことを少しは知ってる。心配してるだけさ。ここなら落ち着けると分かってるはずだ。フォックスを頼むわ。無茶をさせないで。ああじゃあまた後で。じゃあな。はい、ということでフォックスをと話していきましょう。無事ね、先ほどの港で、ま、あの私の勇猛果敢な戦闘によって命を救われたフォックスとその娘さんハーモニーがよくね無事にここまでたどり着けたなと本当思いますけども、どうも沈没させたのはスケルじゃないとこの親友のフォックスは言っておりますので、その証拠を見せてくれるということなので話していきましょう。ねえフォックス、どうなの？いいか、これはジェイスの仕業じゃないよ。内通者だ。送ってくれたんだ、動画を。センティネルのトップが映っている。南の海岸は波がクソ荒いな。下品だぞ。なんだ？ストーンは下品な兵士を罰するのか？直接聞け。ギブソン大将、コールマン大将、ちょうど会いたいところだった。ストーンさん、シタデル作戦は大成功を収めた。島の通信網は完全に遮断されている。警備用ドローンも稼働中だ。水木百合が市民の心をつかもうとしている間、トラブルメーカーを排除してもらいたい。コールマン大将、ホームステッターを制圧してくれ。早速試してみたい最新技術があります。素晴らしい。ギブソン隊長はテロリストの女が率いるアウトキャストの大将、君の作戦区域だ。数は少ない。見つけ出し潰せ。あの収容施設の準備は？収容じゃない、潰すのだ。南太平洋はいいだろう。海風に運ばれるジャスミンの香り、サバンナのようだ。
君たちも楽しんでこい。それとゴーストを見つけたら射殺しろ。絶対ジェイスのわけがないって。いい。それでも彼は島を奪われ、輸送艦を沈めたのは事実よ。私はまだ彼に聞きたいことがあるの。彼が何か鍵を握っているはずよ。ああ、分かったよ。丘の向こうに家がある。ドアコードは120386だ。ただ、彼の話も聞いてやってくれ。で、新たな、手がかりで、誰かが内通者がいるらしいですね。で、その映像をフォックスに送ってくれたみたいです。このストーンさんっていうのがね、どうやらボスみたいですね。センティネル社、民間軍事会社 CEO のトレイ・ストーンが幹部に指示を出していると。でまあ、勢力ミッションということなので、まあ、これデイリーみたいなもんなんですけども、まあ、ちょっとメインをね、していった方がいいのでね。なんでスケルと働くようになったの？私はカリフォルニア大学で純粋数学の研究をしていた。そこでいくつか発表した論文をスケルが気に入って、彼が進めていた DNA コンピューターの研究開発に誘われた。それ以来彼から出資を受けてる。あなたたちは仲がいいのね。彼を嫌いになんてなれないよ。彼にはビジョンがある。問題を見つけるととにかく追求する人だ。最高の人材をまとめ上げ、不可能を可能にするんだ。彼は何も恐れてない。少しは恐れればもっとうまくいったはずよ。頼むよ。スケルは時代の顔ともいえる偉大な男だ。そんな彼でも連中のくだらない野心の責任までは取れない。動画は誰から？わからないんだ。あなたに送られてくるならそれは偶然じゃない。あなたの知ってる誰かよ。ここで何百って人と会ってきた。その中の誰だっておかしくはない。秘密のメールアカウントに自動消去するプロトコルを使って送られてきている。秘密のメールアカウントなら誰がそれを知ってるの？いや、そこまで隠してたわけじゃないよ。私の通信をモニターしていれば誰でも気づけたはずだ。送り主は身元を隠したいようだし、放っておいてあげよう。これ以上噂を広めずに済む。噂によって破滅させられた人たちを見てきた。そういうのはごめんだ。ハーモニーはどう？わからない。気丈に振る舞っているけど、悪い影響が出ないか心配だよ。タフな子ね。あまりにも多くのストレスを受けてる。ショックだったはずだ。あの子を楽園に連れてきたつもりだったのに。マズたちはとても親切だけど、戦いや暴力にまみれたエレホンはあの子にとっていい場所じゃない。この状況を予測できた人間はいないけれど、あなたたちは今ここにいる。あの子を守るためにもマッツがエレホンを守る手助けをして。そうだね。それが娘のためにできる唯一のことだ。母親はどう思ってるの？彼女は数年前に出て行った。逃げて他の。それはいい。ハーモニーには私しかいないんだ。ならあの子のために強くいて。あの子にはあなたが必要よ。ありがとうフォックス。また後でね。
で、勢力ミッションね。勢力ミッションはアウロワで抵抗を続ける人々を支援するためのチャレンジを毎日プレイできます。デイリーですね。で、次はね、メインミッション、スケルを見つけるロングバレー居住区に到達して、スケルを見つけてくださいと言います。ロングバレー居住区がどこにあるかというと、ロングバレー、ここですね。ニューアーガイル南部です。ここまで行きましょうということですね。これはもうヘリコプターでね、ここから、エレフォンからヘリコプターで行った方がいいですね。で、私が通った道のりはこうやってね、明るくなってくるので、まあ、ファストトラベルしないで、まあ、車でね、移動してみるものも、アウロワのね、風景を楽しむ上で重要なことかなと思います。お、なかなか負傷体制がね、残り30分でございますね。ビバーク。やはりまあ、腹ごしらえということでね。やっぱりビバークに行きましょう。ちょっと BGM の音量を絞ってるんで、せっかくのメイン演奏が聞こえないんですけど、もうちょっと大きくしてあげようか。